セミナー受講者質問5種類の5つ目、自分本位質問。質問をしているようで自分の事業の宣伝をしていたり、自分の名前を売ることが第一の目的となっている質問。自分の都合しか考えていない質問ですね。自分の宣伝を無理やり質問という形に結びつけたような質問で、もちろん周囲にはそのずるさはバレています。このような人をバカにしているわけではありません。人事として笑えない話です。なぜなら、貧すれば鈍するという言葉があるように、独立したての人とかは特に陥りがちの罠で、誰しもやっちゃいがちな行為でもあります。ただ、宣伝が多すぎる人は概して嫌われる可能性が極めて高いので気をつけたいものです。